ということでですね、こちらはですね、選手と視聴者様が、2V5 で戦うガチ対決です。 RJL 選手はクラッチできるのか、 RJL プロプレイヤーとしてプライドをかけた本当に本当にすごい対戦となります。参加募集はすでに終了していますが、ね、今回ねくしくも抽選に漏れてしまったという方もぜひ来週また応募していただけたらなと思います。それでは早速本日ね参加してくださる選手の方をお呼びしたいと思います。はい、ということで、あ、ウイスキーくん、ウイスキー選手、あ、こんにちは、あ、こんにちは、あ、すごい出方してくるよ、ちょっと戸惑っちゃったよ、私。ということで、クレストゲーミング LST からウイスキー選手と、バブゲーミングから白猫選手です。よろしくお願いいたします。お願いします。あれ、白猫くん、なんか海外で、プライベートで海外行ってる人みたいだね。なんかすごいじゃん、まあ、ディズニー帰りみたいな感じ。そうそう、なんかちょっとね、うん、アトラクション乗っちゃったりなんかしてということで、よろしくお願いします。お二人このコーナーは知っていますか？知ってます、はい、見てます、見てますか？すいませんね、試合後にお時間いただいてしまって申し訳ないんですけども、ちょっと頑張れそうかな。じゃあ一人ずつちょっと意気込みいただこうかな。ウィスキー選手、じゃあどうぞどうぞ。そうですね、うん、まあ今まで何回でしたっけ？3回、4回、4回やってきて、まあ1回もプロ陣営が勝ってないってことなんで、そうなの、まあ僕らがちょっと見せてあげようかなと。おー、はい、来る？今日いけちゃう？任せてくださいよ。おー、かっこいい、そくー、イエーイ。さあ、白猫選手は？そうですね、やっぱ昨日、うん、そうですね、戦国の時の先輩レイチルさんと、今ファーブの先輩のアフロさんがもうケチョンケチョンにされてたんで、おまあやっぱ不甲斐ないなって思っちゃったんで、ここはやっぱ僕ら二人で見せつけようかなって。わあ、見せつけてくれ。もう今回ですね、本当にエクスモメトの中の人がお二人にはとてもとても期待しておりまして、それはそれはもう絶大な期待でございまして、はい、ね、お二人仲いいですからね、中の方とね、はい、ですよね、仲いいですよね。でまあ、はい、ちょっとまあここまでね、もう ラウンド取れたりはしてますけども、勝ってないということで、ちょ、大丈夫なんかプロプレイヤーってなってますから。あ、なるほど、はい、ここはちょっと言っていただきたいな、2人にっていう。まあまあまあ、もう、ね、そうですね、プロらしく、うん、もう作戦かけてるんで。お、そうですね、作戦もあるの？ちゃんとありますね、ガチガチに、ガチガチに固めてるんで。さすがかよ。ということで、ぜひそちら見せていただきたいと思いますが、ちょっとねルールを説明させていただきたいと思います。プレイラウンドは、本日5ラウンドでございます。5ラウンド、選手は攻撃、視聴者は防衛となります。武器やガジェット、オペレーターの制限はございません。つまりですね、ガチでプロの選手の皆様と戦っていただくということになります。さあ、準備の方いかがでしょうか？大丈夫ですかね？もう万端です。万端、バッチリ、はい、万端ですか？そちらも大丈夫ですね、はい、ということで、本日のマップはビラでございます。ビラ、はい、参加者は5名、ラウンドは5ラウンドでございます。さあ、もうね、楽しみなので早速行ってみたいと思います。行きますよ。お、始まった、はい、始まった。それではゲームスタートです。グッドラックハブファン。グッドラックグッドラックハブファン。ハブファン。いや、これ本当にさ、思ったより世界が茶色いな。茶色い？いや、ちょっと世界が暗いな。そうだね、うん、それつけてるもんね。ありがとうね、なんか楽しそうにしてくれてね。じゃあ、まあ、やっぱまずはね、ここですよね。まずはこれですね。まずはこれですよね。え、今日ガチで勝ちに行くのにそれつけて大丈夫なの？大丈夫です。あ、本当に？結局見える世界やっぱ変わんないんで。まあ、そうかそうかそうか。そうですね、さすがやな。僕はちょっと右下見えてないかもしれないけど。あれ、大丈夫そう？大丈夫です。大丈夫そう？うん、じゃあ大丈夫。やっぱこれドローン残しておいた方がきっと後々いい気がするんですよね。ですね。ヒコテンだともう決めつけて。もうボムは決めつけます。ヒコテンです、きっと。ヒコテン、オッケー。きっと。俺もこれ、向こうで持っていくか。じゃあ、とりあえずLSTっぽいこと一つやりますか。お、あ、いいっすか。バリケ割っていきましょう、バリケ。あ、オッケーです、オッケーです。じゃあ俺、ベッド側開けてくれんならあっちっすね、俺。あっち側、書斎側とか。書斎側とか、そうですね。あとに書斎開けようかな。地下窓側から開けときます、俺。ナイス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 。
もう DMR だから弾いっぱいあるからね。うわアングルサクト、これリコイル食べ見てなかったアタッチメント、ちょっとリコイルがすごい。まあバレないそれサップなんで、場所バレないバレないバレない、はい。あ、これ一人クローゼットいる。クローゼットいます。クローゼット、クローゼット先から。やりますか。あ、そこれます。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。あ、いや、帰ってった。彫像行った。オッケー、彫像行って、踊りも戻ってった。あ、メルシーですね。オッケー、オッケー。携帯鳴らしちゃいますわ。はい。あ、聞いちゃった。オッケー、オッケー。何か分かんなかったな、足早すぎて。ちょっと L 字開けに行こう。とりあえずのライオン。なぜライオン？おえー、どこにいるんだろう。いやマジでわかんない。エスカイユー施設置いてある。あメルシー置いてある。あスモーカー持ってますねエスカイ。オッケーオッケーオッケー。顔出してこないかな。赤か下にいる一人。赤下殺しますか。よし。これ。チャリから入っていきますね。おーい。うっ、あーチャリ窓いた。何も見えなかった。チャリ窓リージョンいました。携帯鳴らしたい。俺作戦タイムしときます。作戦タイムしますか。作戦タイムしときます。 LST お得意の。やっぱ LST リスペクトで。あ近い近い。もう左だ、もう左にいる。近い。やばいやばいやばい。前オリバイデッド。見えなすぎる。ちょっと何もなかった。これ勝手な新人マネージャーみたいな目線で言っていい？一個だけ。はい。サングラス外したら。まあ一回外しときますね。いや作戦だったんですけど、わそうだよね。いやすごいクリアに見えるわ。クソだよね。ちょっと何も見えないってやっぱこうサングラスだったよねきっとね。え、お二人はちょっとすみません、なんか今準備フェーズで申し訳ないんですけども、ゲームは一緒にされたことはあるんですか？よ、あの別ゲームだけ何回か。あ、そうですね。じゃあ指示は初とちょっと。あ、うん、指示は初だね。指示は初ですね。じゃあちょっと二人の連携も見どころでございますんで、はい、よろしくお願いいたします。頑張っていただいて。置きドローンめっちゃ勉強になるね。めっちゃ勉強になるよこれ。そう、置きドローン置きに行こうじゃあ。うん、置きドローン勉強させてもらっていい？置きドローン置きに行こう。ちょ、秘密の置きドローン一応。え、なになに？気になる。やばい、来た。あれ、するするか。あ、だからこれバレないってことや。許された。許されたんかな。股間下でバレるんですけどね。やばい。あ、そうなの。敵がいなくなったら。これめっちゃいい。股間下でバレないんですよ、これ。すごい。股間下でバレないんですよね。おすすめです。ありがとうございます。猫さんこれあれ記念の方かキッチンの方行けます。あれだけ。オッケー、そうです。バリケだけ。いや突き上げで殺せたら熱いですけどね。俺現地回しますよ。あ、待って、ベッドバリケ殴ってる。やばい、リスキルが今世界で一番怖い俺。リスキルが一番怖い。大丈夫。開いてきた。これ記念入れるかな。記念俺のドローン置いてありますよ。オッケーです、オッケーです。俺ベッド外つけますわ、さっき人間の。あーこれレンガ盾置いてあってバスも守ってますね。あー敵強い方たちだこれ。これは分かっていらっしゃる。飛ばせるとこいねえかな。ああのねバスのねそこら辺ベッドベッド。バスの2番ピンらへん浴場の浴あのバスタブの裏くらい。ああ移動してる。階段にバンシーとモジーのペスト。あ、机上に乗ってますわメルシー。あ、ミスか。
DS ある。あーやだ、逆いけるかなこれ。逆いけそうだったら、いけそうな気がするんだよな。逆いきますか。俺こっちで音立てとくんで。オッケーオッケー。サイはきっといないってことでいちゃおうかな。まあいないだろ下。うん大丈夫大丈夫。あ、なんかペスト置いてある。俺これ赤かやがれそう。俺 L 字カメラ光ってる絶対。おお、待ってごめん。ピアノ廊下ピアノ廊下。なんだって。ピアノ廊下にいた。なんだって。やばい強いぞ。まずいぞこれは。ナイス。これいたやつですか。あ、そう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 。家が家が。お強い。うわ強い。一番強い。強いっすねうまっ。どうですかお二人今。タイムアウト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  いけます。タイムまだまだいけないですね。ちょっとあのラストラウンドだけはちょっとタイムアウト取れるように、はい、ちょっとあの掛け合ってみたいと思うんでちょっと頑張っていただいて、はい、どうしよう どうしようアマルとインのやついっときます。あーオッケーオッケーオッケーナイス。あのこれキッチンかキッチンか。あ、いいこと思いついた。キッチンだったら、はい、あの食料庫からもうバーって現地入りました。ああ、行きます行きます。よし、やりました。どうしよう、何がいいかな。いや、インでいいんじゃないですかね。インでいいかな。インと、いやもうこれだったら多分強い銃だったら何でもいいと思いますよ。好きな銃いきましょう。よし。やばい、ドローンが遠すぎて置けない、地下とかに。あ、これ止まって、どこしたリビングだ。まずい。まずい、まずい、まずい。これフローレスで、これ、読書入りましょう、読書。フローレスでメルシー壊すから。待って、S 階にも盾が置いてある。エグすぎる。待って。じゃあ、ちょっとセンス。バルキリーもいるな。バルキリーいんのか。バルキリー、上にカメラ置いてる、SL に。OK、OK、OK、OK。やば、センスの武器こんな難しいの。足遅い。走って走って。お、エスカルト裏にねえの。お、え、お、え、お、ふぅ。てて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 。待って、ミュート置いてある、もしかして。てってってあ、置いてないわ。あ、置いてあるわ。待って、もう一チャンスね。簡単手前だったらいける説。すごい、センスが置いてある。おー、これかな、メルシー。あ、壊れない。いるいる。あ、来た。バレットバレット。あ、もう一人いた。強すぎる、メルシー。左側強い。 S 階側わかる。あ、ピアノがいるかも。ピアノがわかんねえわ。あ、来てる、多分来てる。裏来てる、裏来てる。やばいよ。裏入ってるかも。多分。あ、今入った。頭なくなっちゃう。強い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 よね。あれプロ運び込みが上手すぎる。プロ強すぎる。いやまあ大丈夫。いやまあまあまだあのやっぱね一応プロプロの二人ということでやっぱこうちょっとただでタイムアウトをね待ち続けのタイムアウトなんだけど放送上ねタイムアウトもちょっと微妙かなと思ってちょっと一回白猫くんが可愛くタイムアウトくださいってあのカメラ目線で言ってくれたらあげてもいいかなと思ってるんだけどね。うん、そうかな。あ、うん、タイムアウトください、お願いします。オッケー、可愛いからすぐオッケー。はい、ということでクレイジーパピオンさん、クレイジーパピオンさん見てますから。来た来た。はい、ちょろいな。はい、どうもコーチのクレイジーパピオンです。あ、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっとビビってんじゃないの。ミッド勝負負けてるんですけど、ちょっとあの君たちね、ミッド勝負がビビってんじゃないの。はい、一回見てるとリスク恐れすぎです、あなたたち二人。まずライブドローンで白猫突っ込ませて2キル奪ってこいってやろう、はい、まず、はい、まず目の前の2キルを奪わせるために、まず距離近めのライブドローンで突破、はい、まず突破口を開いたらまず1回引いて、次に白猫がライブドローンでウィスキー殺すと、うん、そのやっぱコードで1回ライブドローンで1キル取ってこう。まず君たちバラバラすぎるから今。確かに情報を取って2人ずつやれば、そう距離近くして、そうとりあえず倒す
とりあえず倒す、ビビりすぎなのよあなたたち。エリアを考えちゃダメ、殺す、あ倒す。強いオペ2人でいきましょう、強いオペ2人で、強いオペ2人で、ドローンちゃんと使って、ちゃんとライブドローンの距離近くして一人ずつ倒していく。オッケー、はい、よし、それでいこう。そういうことですね。よし、タイムアウト終了。はい、タイムアウト終了でございます。試合が開始いたします。準備のも大丈夫ですね。最強だな、こいつ。最強ですよ、強くでいけ、強くで。ああ、よし、あいくさー、これいけます、これいけます、これいけます。どうしましょうかね、敵のどこなんだ、ところに突っ込んでみますか。キッチンかな、キッチンか、ちょうど拠点も戻って、あ、キッチンですね、キッチンだな。うわー、見えてる。どうしようどうしよう、どっから行きます。読書側、うん、読書側、リビング側から行きます。オッケーオッケー、行きましょう。俺まずライブドローンするんで、あ、火花でいいか、俺火花にしよう。お姉がいる、さあ、あ、大丈夫、ライブドローンはもう一個あればいけるから、ライブドローンは一個あればいけるから、一個あればいけるから。ちょ、ベッドのカメラ壊してますわ。オッケーです、オッケーです。なんか、リスキルしてる方がいる。あれ、もしかして、おっしゃ、ドローン回しますよ。オッケーです、オッケーです。あー、いや、カメラ光ってます。オッケーです、オッケーです。で、右左いない、Sカイ先見る。オッケー、Sカイ中腹クリア。はい、で、コーナーステーションがリビングの中に置いてあって、あ、図書の中置いてあって、アトリエクリアっすね。これ、図書流せます。図書流します。右角いない、なんか小部屋から、あ、リビングに一人、リビングに、そう、あ、そうじゃない、引いてるかも。確認しまーす。リビング引いてる、小部屋ハッチ開いてるんで、え、裏取り注意で。リビングなんか自体はクリア。はい、ピタリクリアっすね。あ、結構引いてるな、これ。この人たち、何なんだ、ちゃんと引いてる。あ、エスカイ上一人いる。どこいる？エスカイ上にいます。エスカイ上？はい、いや、エスカイ上殺すか。俺嫌な流しますよ。まずやっちゃいましょう、こいつ。中腹に、中腹、中腹。ナイスナイス。ナイス。壊されてるかも、あっち側のドローン。あ、壊された。俺、ドローン流すわ、次。はい。リビングの中いない。これ、チャリ側流す。オッケー。チャリいない。で、カメラを壊せる、俺。Okay. 一瞬地下階見るわ。地下階はいない。で、天文階上もいない、今。OK、OK、OK。これからリビング行って記念割りますわ。OK、そう。ネルシアン言ったんだな。え、補強されてない。ネルシアだけ壊しちゃう。ほい。あ、やべ、俺のドローンが1やつだ、これ。あ、大丈夫だ。これ壊せなかった。あ、C4 投げてる。記念の中、バルキリー NC 壊してる。あ、これ、やべえ、これポイントいきますか。ボムレール、一人行きます、行きます。選択のミュートやった。ナイス。それ、ダイス近い。あ、バだった。キッチンいる、キッチンいる。キッチン殺せ、キッチン殺せ。あ、キッチン、キッチン、ボムラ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 。あ、惜しすぎる、惜しすぎる、惜しすぎる。うまっ、めちゃくちゃ惜しかった。ちょっとまたタイムアウト欲しい場合はですね、続いてウイスキー選手がカメラ目線でめちゃめちゃかっこよくタイムアウト欲しいなって言ってくれたら、まあ考えないでもないけどね。タイムアウトもらっていい？オッケー、かっこいいか、オッケー、すぐ、すぐオッケー、すぐオッケー。じゃあクレジパピお願い。いいよいいよ。あ、なかなかいいラウンドだったね、今のは。かなり、あ、うん、なかなかいいな。いや、ちょっとタイムアウト聞いたくない？マジ。ちょっとコーチうまない俺。いや、もう聞きました、聞きました。コーチうまない。聞いてます、聞いてます。次のちょっと。いや、でもマジで、ちょっと教えてほしいな。まず、まず、まずエリアを考えすぎんな、お前ら二人とも。序盤のツッコミよかったから。まずあれで、5人でやろうとしてるのかよ。そうそう。5人でちなみに2人だから。
2人ならある程度のリスクを背負ってドローン回していかなきゃいけないから、ウイスキーのドローンちょっと細かすぎるね、あれ、はい、ちょっともうちょっと大雑把でいいから、白猫とのライブの距離を近くして、キルを狙わせるドローンにしよう、はい、リスクケアのドローンじゃなくてキルを狙わせるドローンで、うん、いたらもう反応で、そう倒す、うん、変なとこいたらもう、うん、そういうことですよね。まずそこで1キル2キル奪ったら、多分最終話の囲い込みめっちゃ良かったから、最終話の囲い込みはまあノードローンで行くしかないから、はい、さっきの火花も良かったし、いいとこ生かしつつ序盤の改善やって、はい、よしここ取ろう、よし行ってこい、はい、オッケーです。オッケーです。オッケーです。それではタイムアウト終了です。これはゼロでは終われない。これはもう取るしかない。取るしかない。やっぱこれ狭く行く方がいいのかな。そうですね。狭く行きましょう。狭いとこから。5点かな。5点かもしれないですね。抑えから入った方が楽。かもしれないけど、こっちだろ。結構でも走り回ってたんだよな。まさかの。どこだ、ボールどこだ。ちょうぞ。だったの。え？どこ？どこどこどこ？どこ？ちょっと待って待って。リビングかも。あ、リビングかも。え？リビング？え、待って、わかんない。どこだ？あれ？どこ？あれ？ドローン見逃してる俺。ボムがわからない問題来た。ボムわからない。やべ、どこなんだろう。ちょうどだと思って言っときますよ。いけますか？ちょうどだと思って。リビングにめっちゃ人固まってたんですよね。何なんだろう。確かに。じゃあリビング？流しちゃってください。ないっすよ。ベッドルームいないっす。バス回しますわ。はい。バスクリア。バスタブ中いない。で、もう一回クリア。ビージクリア。あと、トロフィール部。ナイス。ちょうどマス、ちょうどクリア。え、これボムどこ？真下音する。多分リビングがいる。これリビングです、ボブ。オッケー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 。赤回下ってきますか。オッケーです、オッケーです。え？マジでどこ？リビングだよな。リビング入れる。リビング入れる。ブレる。ちょっと待って。いや、リビング入るわ。え、待って、リビングじゃない？どこ？普通に飛行店？もしかして。キッチン、これ、キッチンじゃね？キッチンの可能性。ブレ落としたんだよな。ブレ回してほしい。オッケー。ブルークリア、ブルークリア。ローヤもクリア。あれ、向かった。あ、キッチンワン、キッチンメルシー。オッケー。ちょ、俺これ、今から洗濯の方、ちょっと後で。オッケー。これ、横ローテ開けますわ。オッケーです、オッケーです。横は取っていただけた。待って、間引けるかも。いないわ。投じきワン、投じきワン。ちょっとドローン回しますわ。チャイナツーいるかも、チャイナツーいるかも。チャイナツーオッケー。キッチンワン、チャイナツーしたら。キッチンボム裏だな。キッチンボム裏。これしゃがんで進行するな。オッケー。オッケー、オッケー。チャイナワン、チャイナワン。20ダメージ。プラントフェイクできないか。オッケー、やるメルシーが死んだ。オッケー、プラント文字色、文字キッチン中、右側いた、食料庫一枚側。もう一人強すぎる。取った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 、頑張った俺ら、頑張った。ナイスすぎる。ナイス、気持ちいい。なんか泣きそうになっちゃったよ。負けてはいる。負けなんか いいラウンドだったね。なんか手に汗に、もうコーチからも一言いただこうか。じゃあね、せっかくだから。いやー、世界でいっちゃ、お前らがいっちゃ強い、いっちゃ強い、いっちゃ強い、お前らが。あ、世界出よう、このメンバーで2人で、コーチ2人で世界出よう。いっちゃ強い、お前らが。よかった、俺コーチやってて、うん、俺コーチやってて、お前らの。あれあれ、コーチ
コッチだったんだね。俺らダブルスいけるな。ダブルスいけるな、これ。CG ダブルス面白い。いや、でも、本当にすごい楽しい試合で、ドキドキして手に汗握る試合でした。参加してみて、いかがだったでしょうか、ウイスキー選手。ああ、めちゃくちゃ楽しかったです。本当です。普段はやっぱり、5人対5人、うん、5人って感じなんで、うん、なんか、やっぱり仲間のありがたみも分かったし、うん、なおかつ、なんていうんですか、別チームの人との、交流ってのもあんまり僕なかったんで、うんうん、こういう経験ができてとても良かったです。いや、素晴らしかったです。本当にありがとうございました。感動を、はい、さあ続いて白猫選手。ありがとうございました。結構全部言われちゃった感あるんですけど、まあそうですね、楽しかったです。いや、良かったです。見てる方も楽しかった。っそうですね、敵がやっぱ強いですね。普通にもやっぱ、うんうん、もう打ち合いも強いし、結構ちゃんとやってるなって、やっぱり今まで見てても思ったんですけど、実際やってみて、うんうん、結構こんな取るのむずいんだなって思いました。いやー、すごい舐めてましたね。そうですね、ちょっといや、でもなかなかね、2V5 っていう、やっぱ作戦結構、うん、そうね、作ってたんですけど、うん、あんまりうまくいかないないやいや、とっでもやっぱコーチのおかげですね。コーチのおかげです。コーチのおかげもありますし、こうお二人がだんだんとこうなんていうんですか、プロの顔になっていくというか、こう連携も強くなってったり、こう勝手にですけど、あ、二人が仲良くなってる、仲良くなってるってなってるのもこうすごい感動しましたので、ぜひまたシージもね、二人でプレイしているのも配信等でお見かけしたいと思いますが、あとはもうかっこよさと可愛さで、我は私とか視聴者さんはもうクラッチクラッチされてますので、お二人の可愛さとかっこよさに、はい。もうそれだけで今日は勝利ということで、はい、試合には負けたけど記憶には残っておりますので、はい、ぜひ明日来週の試合も頑張っていただきたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様でした。はい、ということで本当私の心はクラッチクラッチされております。本日の試合もありがとうございました。